エレベーティングというのがこのように前に上がる機能になります。これを使うことで膝が曲がらない人 この角度に合わせたりとか、リクライニングした時のこうリラックス姿勢の足を前に出したりとか、または、むくみがある方に対してむくみにくくすることができるんじゃないかな、そんな風に使っていただければと思います。